てる家部屋によしばいすねるろいはるろ君へくんとろのきのいはくるけ大きいきみえろの石き見てるにいつ来て馬きれむいでをもくふあぴろのいのじしけにいんぺうにえおしばどの行く先命るすまんらのけれも引きつけびろ別論エクサロの大きいきみえろの石き見てる